の魅力と世界的な成功の秘訣。バンドメドは2014年8月にリリースされた1シングルを皮切りに、そのドロッとした弾きによって注目を浴びました。彼らはメンバーの個性や海外での人気によって多くの人から支持されています。バンドメドの結成後から、彼らは演歌を専門とする娘を心配していましたが、それでも彼らはアメリカ、イギリス、ドイツ、フランス、フィンランド、オランダ、香港など世界中をツアーしました。彼らの音楽はベースソロを含むクールな演奏で多くのファンを魅了しています。バンドメドの曲は売れていますが、彼らの中で最も人気のある曲は何でしょうか？また彼らの好きなガールズバンドトップ5は何でしょうか？これらの質問については記事内で探求していきましょう。またバンドメドのメンバーであるコバトミクについても触れましょう。彼女はの新作映画に出演し、配信が始まったばかりです。彼女は音楽制作においても独自のこだわりを持っており、楽器を使いながらメロディを奏でる瞬間には聴衆を裏切るようなサウンドを生み出しています。さらに彼らのアカウントであるにも注目しましょう。彼らの熱狂的なファンはそこで彼らの活動を追いかけています。記事の中でサンやシナリンゴについても触れましょう。サンは海外ではあまり注目されていないかもしれませんが、彼女の存在はバンドメドの一部として不可欠です。シナリンゴについては彼女の意外な経歴や名前、年齢などを紹介しましょう。最後にデュの演奏技術についても触れましょう。彼らの演奏はに匹敵するほどの技術を持ち、日本の誇りとなっています。これらの要素を取り入れながら、デュの魅力や世界的な成功の秘訣について詳しく掘り下げていきましょう。動画をご覧いただきありがとうございます。この動画が気に入っていただけましたら、ぜひあなたのコメントもお待ちしています。チャンネル登録もお願いします。